シド、お時間よろしいでしょうか。ご相談があるのです。言ってみろ。現在御堂工房長が考案した製薬機を仕上げているところでして、これは様々な薬の生成を迅速かつ正確に行うことができる装置なのです。装置自体は概ね完成しているのですが、最後の材料をどうしても揃えられず。そこでシド、材料の入手に協力していただけませんか。いいだろう。薬の生成がはかどればみんなも楽になる。ありがとうございます、シド。何を手に入れればいいんだ。はい、ボムの残骸と呼ばれるものです。昔から不純物を取り除くと言われておりまして、製薬機でも薬をろ過するために使います。この工程は高純度の薬を作るのに必要不可欠ですから、どうしても装置に組み込みたいのです。ただ私もボムの残骸の実物を見たことがありません。古書によればボムキングという魔物の死に際に残る灰とのことですが。つまりそいつを見つけて倒せということか。お察しの通りです。ボムキングは非常に危険な魔物とされています。もしかしたらサロンのリスキーモブ掲示板に何らかの報告がされているかもしれません。わかった、確認しておこう。それではシド、よろしくお願いします。どうかご武運を。ここまでだな。
死に際に肺が残るそうだが、これがボムの残骸のようだ。もう少し集めておこう。これくらいあれば。ねえねえ、あれかな、語り部が手伝って。船作ってるって。シド、お待ちしていました。ボムの残骸は手に入ったでしょうか。ああ、確かめてもらえるか。確かに、ボムの残骸で間違いないでしょう。これなら、不純物を取り除くことができそうです。シド、ありがとうございました。早速、製薬機に組み込んでみますね。シド、ご覧ください。名付けてテラモーン製薬機、ミド工房長の自信作です。よかったな。これもシドの協力があってこそ。何かお礼をさせてください。隠れ家のみんなのためだ。気にしないでいい。しかし、でしたらシドが愛用されている薬カバンを使いやすくするというのはいかがでしょう。薬カバンを。ちょうどテラモン製薬機での試作として、皮を柔らかくする薬剤を生成していたのです。普通は破棄するような硬い皮を再利用できれば、隠れ家の物資にも余裕ができますからね。シドの薬カバンに使えば、普段の使い勝手が良くなるかと。そういうことならありがたく受けよう。わかりました。それではしばらくお待ちください。シド、いかがです。なるほど、確かに使いやすいな。それは何よりです。感謝するよ。こちらこそありがとうございました。引き続きこの工房で研究を続け、隠れ家での生活に役立つ品々を作っていきます。シド、期待していてくださいね。